この和みという漢字には口という字があります。これは私たちが口にする、または口にしなくても何かを表現する、そうすることで気持ちが和むという思いが込められています。今から私たちは大声で表現いっぱい笑顔で踊ります。手拍子いっぱい、笑顔いっぱい、よろしくお願いします。構え、はっ、よーせいか、はっ、あーさそいやっさ、さっさそいやっさ、おっしょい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 、そいやっさ、先人たちの和みの心、梅の花のように一番に咲き立ち咲き誇れ、手と手を取り合い長与の大地に息吹をあげよう。